つは超有のレモン果汁活用5選。スライスした玉ねぎを水にさらすときに水に 10% ほどのレモン果汁を入れると短い時間で辛みが抜けます。古くなって辛みが抜けたわさびはレモン果汁を混ぜると辛みが復活します。もやしを茹でるときにレモン果汁を少量入れるとシャキシャキ感がアップしてさらに色味をキープできます。レモン果汁と水を1対1で凍らせてレモン氷に炭酸を入れるとさっぱりして美味しく飲めます。常温にしたバターにレモン果汁と砂糖をお好みの量混ぜてトーストしたパンに塗るとレモンバタートーストの完成。